井小太郎の名言ラジオセラピー。こんにちは、翡翠小太郎の名言ラジオセラピープロデューサーの伊藤直子です。今週もゲストに松田辰徳さんと千恵さんをお招きして、アフターコロナ令和の時代のパートナーシップの真髄を聞いていきます。どうぞ。毎日ハッピーなんだって。うん、ハッピーって言ってますよね。そうだね。で、彼は最初に僕が屋久島行った時に、あのハッピーバースデーって言って朝僕起こすんですよ。ハッピーバースデーって。で、僕はその頃まだマンモス小七君のことそんなによく知らなかったから、誕生日じゃないのにってことですね。そう、誕生日じゃないの、誕生日じゃないのに、誕生日じゃないのにハッピーバースデーかハッピーニューアースって言うんですよ、口癖のように。彼にとっては毎日自分の大切な日、誰かが誕生日なんですよ。なるほど。本当にハッピーバースデーだったんです、彼にとっては。なるほど。その価値の源泉ってどこにあったかって言ったら、さっき直子さんが話してくれた、気持ちの循環によって生まれた数字だよね。今まで自分のプロジェクトを応援してくれた人とか、自分のね挑戦プロジェクトに参加した人たちのね誕生日リストが、もう彼の宝物。なるほど。いいよね、コロナ関係ないもんね、電話だったらね。あの小学校の時から友達に電話して、遊ぼうって言って、遊んでくれようがくれまいが電話するのが好きだった。本物のテレワークですね。そうそう。本物のね、あの22世紀のテレワーカーだった。確かに、確かに。さすがだね。すごい。なんかそのさ、そういうのはどういう事業計画書でなってるのかな。事業計画書 なさそうだよね。ただやりたいだけ。あのジュン・アマントさんいたじゃないですか。うんうん、やっぱ今ね、あの、うん、大阪のジュン・アマントカフェも、うん、なかなか大変な時を、あの大チャンスを迎えてるみたいで、うん、やっぱいろんなとこでシェアしていただいてるんだけど、ただ回すだけじゃなくて、その世界をこうどうやってこう上昇させていくかっていうことはジュンさんも今考えてるとか言ってたけど、そう、縄文巻き巻きはいどうぞっていうのがあるんですよ、うん、今タッツンとチエさんはね分かってくれてるんですけど、嬉しくってこうワイワイってこう糸巻きみたいにね、うん、もういろんな気持ちがこうワイワイってこうぐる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 って頭の上で巻くんですよ。で、この巻いて巻いて光の玉にして、でこれをはいどうぞって言って、まあお隣さんでもいいし、まあ、たまたま荷物届けてくれた人でもいいし、なんかそういうお裾分けって嬉しかった気持ちを光の玉にして回していくと、それがどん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  1+1 は大きな1で大きくなるよっていう概念で、今ちょっとしたねブームを私は一人で起こしたくて、そうやってるの、やってるの、うん、なんか、でもこれは全然あの企画書でも何でもないんですよ、なんかおまじないみたいな感じ、うん、これが広がっていくとなんかすごく豊かになるような気がして、うん、勝手に悟空が元気玉を集めてるみたいな感じになって、どんどん回っていくよっていうことをね書きたいんだけど、書きたいんだけど、そう、あのビジネスモデルというかっこいい形にしたいんだけど、まだできねえ、まだできオーラには。あともうちょっとなんだけどね、なんか見えてんだけど誰かやってくんないかなってすごい思ってんの。あ、うん、それはもう若い人たちだなって思ってんの。もうお母ちゃんとかの周りにいる昭和のおじさんたちじゃちょっとね知恵及ばね。気持ちが通じ合う人だとそれで伝わるんだけどね。そうなん、そこなんですよ、そこそこそこ。やっぱり気持ちが通じ合ってる人たちで、そのムーブメントだよね。最初は伝わらない人たちもいると思うけど、いかにそれに賛同する人たちと一緒に楽しんでいられるかっていうのが、周りの人たちもあ、なんだ面白そうじゃんっていう感じになっていくのかなっていうのは。翡翠さんの本なんかだってもう今ムーブメントじゃないですか、100万部プロジェクトで立ち上がってるんでしょ。あ、まあ、読者さんがね、うん、本当に立ち上げてくださって、そうですよ、その僕は気づいたら、ね、僕の本を100万部届けようっていうグループが500人ぐらいいましたからね、うん、そうよ、私そこでね、なんか勝手にとりあえずサーターアンダギープレゼントって今やってますけど、なんか4人ぐらい応募きましたよ。お、あの、あれ、はい、ね、チエさんもね、うん、うん、僕も入ってます、ね、先日はクッキーをありがとうございました。はい、娘も感動してた、ね、あ、こういうきめ細かいことをする人がいるんだね、なおちゃんの周りにはってね、なんかもう感動してましたよ、うちのお店のスタッフも。ちえ、うん、さんですよね、ちえさん、本当にこう細やか、繊細、うん、
そう、私千恵さんにぜひね、あの今後ね、まあ、この番組で、まあのりちゃんが来られない時とかもあるので、アシスタント的にね、この番組にね集うね、あのおじさんたちをぜひちょっとあの温め導いてほしいと思って、あの、まあ、タッツンからも一応許可を経てですね、あの時々ね、あの、はい、出てほしいなと思ってるんですけど、うん、今のこの男性たちにね、こう、まあ、タッツンだけがこう独占したいところ、ごめんね、龍馬、龍馬貸して、いやいやいやお龍さんをもちろんみんなの女神なので、そう、女神が必要なのよやっぱり。はい、そう、なんか女神って最近言っていただくんですけど、全然まだ受け取れてないっていうか、うん、なんか大きい、ね、看板が大きいって看板が大きい、同じなんですけど、ね、現代の龍馬と女神のカップルってすごいですね。そうそう、やっぱ羊さん、やっぱ女神の存在大必要だよね。いや絶対僕は正直言うと、うん、全ての男性は天才だと思ってるんですよ、うんうんうん、あの全ての男性は天才だと思ってて、うんうんうん、でそれをその女性があとはそれを引き出せるかっていうところが問われてるんじゃないかなっていうのはね、うん、すごくそういう系、伸びしろがね、男子の伸びしろがね、うん、あのすごくあると思います、うん、男子ただバカなんだけど、うん、あのバカなんだけど伸びしろだけはすごく男子ってあると思うんですよ。そうですよね。その伸びしろを女子が楽しめるかどうかっていう、うん、ちょっと慣れるとね楽しくなってくるちょっと慣れるとそのなんかこう女神的なさ、はい、あの女神的な女神になりたい女子というか、うん、女神予備軍たちはどうしたらいいの？あ、そうですね、うん、私も最近そのこのね、あの翡翠さんのラスガツを読んで、うん、自分のこれからの生き方っていうのをすごく向き合った時に、うん、やっぱり私個人は女性の喜び、うん、幸せっていうのをすごく追求して、うん、その今世はもう本当思い残すことなく、うん、女性としての幸せを体験し尽くすみたいなことをすごく受け取っていたんですけど、最近はそれをこう循環させていく、それこそ我慢してしまっている女性たちとか、うん、もっとこういう幸せなパートナーシップを歩みたいんだよっていう人とか、そういう方にこう女性としての喜びを循環していきたいなって思っていて、なので私が体験してきたこととか、何かちょっと恥ずかしいことでも何でも伝えていくよっていう気持ちはすごくあって、うん、素晴らしい、そうなんだ、自己開示よ、ね、何が素晴らしかったかって言ったらね、うん、千恵ちゃんが真剣にね自分のやりたいことを喋ってる時の、はい、うん、その真剣な目で見つめるね、うん、あのタッツンの表情がすごかった、うん、ね、もうこれでしょなんかもう女神その通りですみたいなね、あのもうこれがパートナーシップのすごい凄みだっていうのが、うん、あ、まあタッツンはね無意識に聞いてるんでしょうけど、すごく、あ、一生懸命パートナーの思いを汲み取ろうとしてる真摯な姿勢がすごい今伝わってきて感動しましたね。カスタマイズ済みです。カスタマイズ、本当ね、やっぱりよくこれからそのコロナってその若い方が死ぬケースって、まあ、あの平均にすると少ないんですよね、うんうんうん、やっぱりお年の男性がやっぱり一番危険は危険なんですよ、ね、で そうすると若い人の層と女性っていうのは亡くなる確率は低いわけなんだよね、うん、でそうすると若い人の感性と女性的な感性っていうのはコロナが残そうとしてる意識でも、うん、なるほど、あるわけだよね。面白い、うん、そうなった時 にその女性的な感性っていうのは、うん、そのやっぱり男性のおバカを無限の可能性に開いていく、うん、岩戸を開けるのは女性のね、うん、やっぱり力なので、うん、そこのそういう女性を2人のパートナーシップで、うん、そういう女性をその2人のエネルギーをプレゼントしていくっていうのがすごく必要なんでしょうね、うんうん、やっぱり女性の喜びから始まるところもすごく大きいなと思って、うんうん、嬉しいって女が喜ぶって書きますからね、はい、そうです、ね、うん、そうだよね、うん、本当にそうですよね、うん、男性ってそう、女が土台って書いて始まるって、うん、そうですよね、うん、もっといてもっといてなんか、ね、女編はなんかもっと欲しいよね女編シリーズ嬉しいよね、それ聞いてるだけで嬉しくなっちゃうもん。で本当にそれで、うん、まあ、女性の喜びを追求していた結果、うん、やっぱり
私もこう愛する人に尽くしたいとか、うん、この人がこう活躍していくためにっていう風に、うん、やっぱりこう感覚変わってきたんですよね、うん、最初のうちは我慢したり本音を抑圧してるから、うん、まあオープンにすると不満ばかりとかになりがちなんですけど、一層投げ合うような喧嘩もしたしね、一層投げ合ってパハみたいな喧嘩もたくさんしてきたんですけど、うん、やっぱり丁寧に丁寧に自分を満たしたりとか、うん、あの本音を伝え合ったり対話していくうちにやっぱり女性性が満たされていったし、うん、それがこう満タンになったらやっぱり溢れてくるっていうのがあるので、うん、この前、久高島っていう沖縄の、うん、島に行ってきたんですけど、はい、大好きです、うん、あ本当ですか、うん、あの高島亮さんたちとね、はい、一緒にあこのそうだったスポンサーと毎年一回行ってます、ね、そうなんですね、行きたいな、今年はい、あのシェイさんと一緒に行ってきて、うん、そこでもすごいなんか女性の喜びみたいなのを感じて受け取って、うん、なんかそこからすごい何ですか、自分の喜びとか自分のハッピーのために生きるっていうのはやりきるんだけども、うん、その先にあるあのお支えするとか、うん、溢れた喜びを循環させるみたいなところに、うん、すごい目の色が変わってキラキラしてて、ね、めちゃめちゃ良かったよね、うん、なんか久高島の女性たちはやっぱりこう愛する人のことを祈っていたりとか、うん、やっぱりこう沖縄とかの神様って本当女性の神様だったりするんですよね、うん、でそういう話を伺っている時に、あ、なんかこのタイミングで久高島に来たっていうのは私の意識の変化とともにあって、すごくベストのタイミングだったし、これからの自分の生き方がこう変化していくっていうのをすごく感じて、そこでこうね、いろんな方にアドバイスいただいたりとか、自分の内側からこうやっていきたいみたいなのが来た時に、これからはね、できることは何でもやっていきたいなみたいな、うん、はい、そう、さっき翡翠さんが女に大と書いて始まりっていうことをおっしゃったじゃないですか、うん、で本当にそれすごくあるなと思っていて、うん、女性のインスピレーションから始まることってめちゃくちゃあると思っていて、うん、男性の方が社会に出たりとか行動したりとか形にするのって上手だと思うんですよ、うんうん、何かをクリエーションするのって、うん、だけどその形にする前のまだイメージであったり、なんて言うんでしょうね、感覚みたいなものって男性がキャッチするよりももっと前に女性がキャッチしてることが多いと思っていて、ちえさんもやっぱりそういうことがすごく多いんですよね。僕の今の活動もそうなんですけど、ちえさんの一言とかインスピレーションから始まったことってすごく多くて、今の2人でやってる講座とかもそうですし、最近だとまた僕もあの新しい動きをしていこうと思ってるんですけど、それも千恵さんがあのその久高島に行くって言った時に行って、そこでつながった人と話が膨らんでいって、なんか僕の人生がすごく展開していったりとかで、まあすごくそういう意味でも女性って自分の心地よさとか自分を満たしていくとか、まあ、それがすごく大事なんだろうなっていうのは感じましたね。うん、ね、男女の本当パートナーシップを今まさに令和版でね、2人はこうまた見せてくれてるわけじゃないですか。うん、まあ、決してあの昭和48年ですけど、かね、応援したいなと思いながらも令和のエネルギーには触れていたいですよ。うん、まだまだ私子さんは結構令和だと思う。あ、そう、まあ、女性なんだったらなんか令和の次の元号ぐらいのエネルギーな気がする、まあ、生まれるのが早かった。次なんだろう、なんか令和は短い説出てるじゃん、なんかそうなんです、うん、もう雅子さんと皇太子さんがなんか違う世界に行ってしまうんじゃないかって言って、もう新しい皇室を作りますってなっちゃうんじゃないのとか言って、まあ、それはわからないけど、まあ、でも宇宙的な感覚に今のモードが入ってるからまた早すぎちゃうからね。そう思う、そう思う、うん、もうね、うん、在日宇宙人って言っていただいたので石井さんからはね、うん、在日宇宙人の特徴って何かありますか。うん、この世界で地球では生きにくいでしょ。わかりやすい。じゃ今みんなそうじゃん、そういう人多いじゃない、このままだったらね、うんうん、地球の常識に馴染んでないっていうのすごくある、ね、でもすごい地球大好きなんですよ、うんうんうん、好きで、ちょうど僕その大学の時ね、あの生物学っていうのを選択してたんだけど、そこで課題図書で読んだ中でウイルス進化論っていうのを読んだんですね。で僕はそれはすごく大学の時に印象に残ってて、うん、でそれはどういう学説かというと、進化はウイルスが先導していくっていう説、まあ、説なんです。定説じゃなくて仮説の一つなんですけど、例えばキリンっていうのは
首長いじゃないですか、はい、あの首が長くなっていく過程の化石って出てないんですよ。一台で急に長くなってるんですよ。そうだよね、ずっと半端なやついないよね。ないんですよ。でそれはなんで急に、うん、あの首短かったんですよ元は。あ、そうなんですね。でも一台で長くなっちゃったんです。一台で犬みたいな感じのがいきなり首を長くなってきてみたいな。かわいい犬キリン。それはなんで長くなったかって言ったら、はい、ウイルスに感染しちゃったんです、でウイルスに感染しちゃったキリンが首もともと短かったんだけど長くなっちゃった。でもその変化は一台で終わってるんですね。もう長くなっちゃって、長くなったことでどうなったかって言ったら、うん、高いところの餌まで食べられるようになったから、うんうんうん、そのみんなと競い合わなくてもご飯が食べられるように、まあ、進化したわけですね、うんうんうん、でそれにそのウイルスが体を書き換えるっていう、うん、それで時代をね、新しい時代をウイルスが先導するっていう、うん、ウイルス進化論っていう説があるんですね、まあ、ただその時にそのやっぱり体の変革が起きちゃうので、うん、どうしてもやっぱりその対応しきれずにね、うん、亡くなっちゃう人も出てきちゃうんですけど、うん、という仮説なんですね、うん、で僕はそれすごく気になってて、うん、で僕のオンラインサロン のやってるところで超常戦士ケルマディックさんっていう、うん、そすごいスピリチュアル的なことを研究してね、うん、高校もうスピリチュアル的なことを30年研究してるっていう先生がいて、高校の時からそのアイソレーションタンクっていうアメリカの人が開発した幽体離脱してパラレルワールドに入っていく装置があって、それを高校の時からベッドを改造して、すごい、あの体温の、はい、あの何のストレスもなしに浮く環境を作るんですよ。浮くんですか。浮く環境、塩分を増したりいろいろ成分があって浮く環境にして、何のストレスもなしに浮く環境を作って真っ暗闇にするんですよ。でそのアイソレーションタンクっていうのをそのアメリカのジョン・リリー博士だったかな、まあ、作ったんですけど、それをその高校の時に自宅で作ろうっていうんだよね。でそれでそのパラレルワールドに入っていくっていうのを。面白いよね。疑似宇宙高校生が、そういう高校生がもう今50いくつになってるので、うん、30年以上そんなマニアックな研究、ね、すごい気になってんの。僕はそのケルマディックさんに、うん、そのウイルス進化論のね、ケルマさんもウイルス進化論の話をされてたので、うん、あ僕懐かしいなと、大学の時にね課題図書で読んだやつだなと思って、うん、で進化ってそのウイルスってその進化を先導していくから、うん、ケルマさんはで僕はその自我が弱まっていく方向に、うん、体の中のね何らかしらのエゴというか自我が弱まっていく方にシフトしてくれてるんじゃないかなっていう予感はあったんですね。でケルマさんに聞いたら、そのケルマさんはクラウンチャクラが、ケルマさんも推測でまだねエビデンスがないからケルマさんも推測なんだけど、ケルマさんの推測によるとそのクラウンチャクラが開いていく方に進化してる、時代が誘導していってる。でそのコロナの語源っていうのはもともとクラウンっていう王様の語源ってコロナなんですよね。王冠っていう意味なので、だからクラウンなんですよ、クラウンチャクラなんですよ。でクラウンってそのR と L で王様かピエロになるんですよ、道化師なんですよ、うん、だからその道化師ってピエロって今ジョーカーが映画で流行ったりとか、でその鬼滅の刃もそのウイルスで人が鬼になっていくっていう話がウイルスが来る前から国民的に流行ってるわけですよね。でそのウイルスが来て鬼になっていく、でも主人公は鬼になった妹を癒そうとしていく、鬼と共存共栄していくその物語が組み込まれてるんですよね、うんうんうん、それがウイルス来る前に流行ってて、うんうん、でそのジョーカーもね、そのあとアメリカでヒットしたイットっていう映画も道化師が描かれてる作品ですごく、でそのでもそれ語源はコロナなんですよ、クラウンなんですよね。なるほど。王様が地に落ちるんですよね、で地に落ちてクラウンに道化師になるんですね。でその一旦王様が地に落ちるんだけど道化師になるんだけどピエロになっちゃうんだけど、まあ、ケルマさんはそこで人類のね今まで溜め込んできたその総合無意識の溜め込んできた怒りや不安や悲しみや、それを全部吐き出させる期間が必要になる
ていう、下から上にきれいにしていってる感じですよね、うん、そうそう、今日の話で言うと、うん、パートナーシップでも不満不平本音を全部言い切った最後に愛が出てくるっていうのと同じ過程で、不安や、ね、怒り恐れを全部出し尽くした先に、その道化師がジョーカーになれるんですね、うん、ピエロがジョーカーで、ジョーカーっていうのは王様を超える力があるんですよね、うん、だそういうきっとストーリーなんだろうなっていうのは、うんうんうん、そうだよね、トランプでもそうだもん、トランプで言うと、うん、だからその王様が一旦地に落ちるんだけど、うん、そこで今まで人類が無意識で我慢してきたね、うん、怒りや悲しみや寂しさやいろんなそのネガティブなものが全部出し尽くすんだけど、まさにパンドラの箱みたいに出し尽くした時に、最後に残ったのに、あなたは誰、僕は希望ですっていうね、最後に愛が出てくる、で愛が出た時に道化師がジョーカーに変わって、でジョーカーに変わった時は王様を超えられるんですよね、でそういう多分時代の一つのストーリーじゃないかなっていう。でそのクラウンチャクラと、クラウンチャクラって検索するとその頭頂の頭のてっぺんのチャクラなんですけど、その絵とコロナの写真が実はすごいそっくりなんです。マークが、うん、すごい、もう一つのストーリーを聞いてるような、うんうん、やっぱり無意識でね、その鬼滅の刃含めて、うん、やっぱりその無意識で人類は捉えてるんでしょうね、うん、でそのクラウンチャクラがじゃあ活性化するとどうなるかって言ったら、消化体が開けてくるっていうんですよね、うん、消化、でそれ宇宙時代を、宇宙時代の、まあ、テレパシー含めて、宇宙時代に対応するその人間の体になるっていうかね、うん、そのまあ、縄文時代とも言えると思うんですよ、来た来たよ、ネオ縄文ね、ネオ縄文、宇宙時代、ね、うん、さっきさ、チェーさんがね、あの日常の中にやっぱり愛をって言って出たじゃないですか、ガーデンっていう、もう本当これからは日常、うん、どんなにソーシャルディスタンス取ろうが、うん、心のディスタンスを取ろうが、うん、人はやっぱ日常にいかに愛が感じられるかっていう、その自分の私これが心地いいのっていう、お花を見てるだけで幸せとか、なんかそういうことにもう一回立ち戻っていくんでしょうね、うん、きっとね、ね、またタッツンとチエさんからすごいヒントをもらったような気がしますが、今後の活動とか、あ、今後の活動、うん、あ、教えてもらえますか、うん、チエさんにお願いとか、こうした方がいいんじゃないですかって言って、逆にね、逆にそれ若い人たちからね若い人たちから学んでいく番組ですから、そうです、そうです、うん、翡翠さんへのっていうことは何も本当にないんですけど、今後の活動でタイムリーなところで言うと、はい、銀河っていうキーワードにすごく僕は惹かれていて、はい、すごく銀河ってキーワードに惹かれていて、今すごく自分の中でもそれが、大事にしたい言葉で、なんて言うんでしょうね、その感情とか、さっきチャクラの話が少し出ましたけど、自分の本音に従って自分を整えていくっていうプロセスって、なんか地球での学び、エゴとか、その地球独特の分離がある、不安がある社会での学びだと思っていて、その地球での学びを癒していって、飛び出した先に何でも好きなことをやっていくっていう、なんか自由な世界があるじゃないですか、怒りとか悲しみとかを一つ取り組んでいった先に、でそれを好きなことをどんどんやっていくっていう社会があると思うんですけど、それってなんか太陽系の感じに似てるなと思っていて、太陽系って太陽の中に水金地下木土天解明ってあるじゃないですか、たくさん星々があって、でいろんな星があって、まあ、好きな星があってみたいな感じだと思うんですけど、光ってる恒星は太陽だけじゃないですか、でも遊んでるだけじゃなくて太陽になるだと思うんです、それこそその先は自分自身が太陽になっていく、で自分自身が太陽になっていくってことは、銀河の中でいっぱい星あるじゃないですか、レグルスとか、アンタレスとか、いっぱいいろんな星があると思っていて、その銀河の星になっていくっていうのを、自分の活動とか、そのまあビジネスっていうか、その活動のフィールドにして取り組んでいきたい、今31歳っていう感じです、はい、待ってろ銀河って言ってたもんね、待ってろ銀河なんだよね、そうそれをちゃんと、心のこととか、自分の感情とかに向き合える場所から、好きなことに取り組める、楽しいことに取り組めるような場所があって、その先には自分が星になれるような、まあ、僕がやってるのはスピリチュアルなこととかコーチ業がメインなので、それこそコンテンツとか講座とか、なんだろう、リトリートとか、
そういうような形にはなると思うんですけど、それをいかに、最初にガーデンの話しましたけど、感覚で楽しく令和っぽくやっていけるかっていうのをこれからチャレンジしていきたいと、ちえさんと一緒にやっていきたいっていうふうに思ってます。素晴らしい。はい、そんな感じですね。令和の龍馬の思いをね、ひすいさんはじゃあちょっと総括していただけますか。今回名言いっぱいね散りばめられたんですけどね、本当にね。まあそうですね。でもやっぱりその日常にね、庭っていうのは日常でありながら憩いの場所でもあり、うん、幸せが生まれるね場所で、見事にガーデンっていうのが、うん、前も多分話したと思うんですけど、僕はその神社に行くとね結界があるっていうけど、うん、その日本列島にも結界があるんですよって教えてくれる先生がいてね、うん、で日本列島の結界ってどうやって作ってると思いますかって聞いたら、イザナギとイザナミの、あの愛で作ってる結界があるんですよって教えてくれた時に、うん、すっごい僕感動して、うん、男女の愛で結界作るって、うん、究極の結界じゃねえかと思ったんですよ。確かにその、うん、究極のね、いろんななんかなんかね、なんか陰陽合御みたいな、うん、なんかその術みたいな、術みたいなので結界作るよりも、うん、男女の愛で結界作るって一番スマートで、一番おしゃれで、一番美しくて、一番強い結界だなって、すごい感動したんですよ。で、しかもね、それが、それで、その男女の、イザナギとイザナミの愛のパートナーシップの絆で日本列島の結界になってますって言われてね、うん、うわーと思ってね。でやっぱりそれは一番の美しさであり安らぎであり、ね、結界であり、うん、そういうパートナーシップの2人の、ね、愛をつく、ね、見出していくっていうのはまずは話し合うこと大切、うん、で男性だったら聞くこと、聞くこと、うん、で女性だったら、あの何でしたっけね、女性は本音を伝えること、女性は本音を伝えること、男性はちゃんと聞くことから始まっていくっていうね、二人のガーデンからね、光が、日はまた昇ってくるっていう、なんかめっちゃいい感じにまとめてます。すごい見させてもらいました二人のね。ではまあこのラジオを聞いていただく方は二人のね、まさにパートナーシップの振動が、響きがね、あの受け取れると思うから、その僕はその二人から感じたのはね、昭和ってなんか情報を教えるみたいなところありましたけど、その令和って響きっていうかね、そのエネルギーを先にプレゼントしちゃう、エネルギーを受け取れたら情報は結構勝手に自分で分かってくるところがあるっていう、アップグレードしてる感があったんですね。でその響きをね、その男女のパートナーシップの響きを今回もうねプレゼントしていただいた前ね、これ何回続いた形になったんでしょうね。これね、永久保存版として聞いていただくと、男女のパートナーシップのね、まあお薬のような感じで響きを服用する、響きを服用する、あーおしゃれ、響きを服用する感じでね、そのそうするとその男女運が、あのパートナー運が確実に良くなるんじゃないかなと思いました。どこかの出版社さんで、販売されるかもしれませんね。音声教材としてそこは翡翠さんに伝金していただいて、じゃあ引き続きまたこの番組にもいつでもお待ちしてますのでね、はい、令和の龍馬が旅立っていきます。ありがとうございました。ありがとうございました。翡翠小太郎の名言ラジオセラピーでは、皆様からのメッセージリクエスト、聞いてみたいことなど大募集しています。宛先は翡翠小太郎@clovermedia.jp です。それではまたねー、バイバイ。りょうさん、りょうさんいつ来るのかな。このコーナーの提供は、喜びの種まきプレシード、愛の折箱や八坂がお送りしました。夕日が切ない気持ちを包んでゆくような、優しい魔法だね。素直に言えなかった、ありがとう、や愛してるを、今日は大切な人に伝えたい言葉に変えて、thank you.
るかの誰かが残した言葉が時を超え今も僕を励ますように僕らが語り合った夢や希望を未来を生きる次の僕らに渡せるといいなこの街に舞い降りる喜び悲しみを言葉の魔法で何に変えよう素直に言えなかったありがとうや愛してるを今日は大切な人に伝えたい言葉に変えて言葉って魔法だね夕日が切ない気持ちを包んでゆくような優しい魔法だね素直に伝えたい言葉に変えて